山猫亭来た。井戸端ホラー朗読。こんばんは。山猫銀です。井戸端ホラー朗読第21夜の今夜ご紹介するのは、大正8年発行のお化けと幽霊怪談揃いより、鹿の背の船幽霊というお話です。長年海で漁をしてきた男たちは、海を愛し、その恵みに感謝するとともに、底知れぬ恐ろしさも身に染みて知っていると言います。穏やかに見えても、次の瞬間には凶暴さをむき出しにすることもあるからです。いくら大量でも命あってのものだね。しかし、ここに欲に目がくらんで危険な夜の海に船を漕ぎ出してしまったある親子がいました。鹿の背の船幽霊。時は去る明治39年のぐっと詰まった極好きの末津方。播磨灘一帯は五六日も吹き荒れて、沿岸は至るところいずこも同じしけが打ち続いて、あまたの漁師はいつなぐことかと憂わしげにみんな心配していると。それから二三日して、なぎ空の静かな冬の海に帰った。しかしまだ、それは本なぎじゃない。そこ恐ろしい危険が漂っているという天候だから、万一をおもんばかって、大抵は失業を見合わせていたが、ここに、加古郡本庄村に、山根岩吉とせがれ鹿市という漁師がいた。その時親子は、こうして他の者が行かない時に出て、しこたま儲けようじゃないか、と考えた。ということで、早速密かに船の用意をして、その日の夕方から二丁路勇ましく漕ぎ出したのである。そうして来たのが、名高い鹿の背の庄を西南方へざっと七八丁ばかりも離れたところ。親子はすぐと網を下ろして四番五番とやってみると、取れるも取れる、ほとんど近来にない大魚。じっとしていれば本当に凍えついてしまうかと思われるくらいの寒さの中にも思わぬ他魚に、親子は一心不乱になっていた。すると、美濃をかすめる北風のうちに、ぽつりぽつりとこぼれてきた。おや、雨だ。と、二人は今更のようにあたりを見回すと、空には星影うせて真っ暗闇の中に、船びたを打つ波の音がものすごく聞こえるのみ。
いつもならば姿は見えないまでも、友船の火が点々としているところだが、今宵ばかりは目に見ゆるものはない。ただ、ほの白いのは夢のような波の花。岩吉はとって40いくつ。近市とても18歳のいずれも元気盛りと来ているが、このものすごい光景には我知らず二人もぞっとして歯の根も合わず、今まで歌っていた船歌の声もどこへやら、あまりの心細さに今一番で帰ろうと網の手を急いでいる鹿市がふと舳先の方を見ると、何やらぼんやりと現れたものがある。さらでも心も心ならずという鹿市はぎょっとして目は塞いだが、そこはいわゆる怖いもの見たしで、指の間からそーっと見てみると、恐ろしや。緑の黒髪振り乱した女がくぼんだ目にきろりと鹿市を睨んでいる。これを見るなり鹿市はキャーッと玉切る一声。岩吉はその声に驚いてその場に尻餅をついたが、気がついてみると鹿市は仰向けに船戸間にぶっ倒れている。おい、鹿公どうしたと言っても、鹿市はただ、怖い、怖い、助けてくれ、とばかりで、体はガタガタ震えている。起きろと言っても立つこともどうすることもできない。岩吉も今はじっとしておれず、むちゃくちゃに網だけを引き上げて、一生懸命脇目も振らず我が村を指して帰ってきたが、鹿市の顔は土のようになっている。ようやく近所の人々に抱かれて我が家に入っても、まだ怖い怖いをうなり通して、親父の岩吉はさっぱりわけがわからない。ところが、手を尽くした結果、やっとそのあくる日どうやら正気に帰ったというのである。それ以来、この界隈ではたちまち大評判となり、今日でも鹿の背の野魚だけはどんな漁師も嫌がるそうである。漁師仲間らは昔からよく言う船幽霊ではないか、あるいは近海の難破船などの水死者の亡霊だろうか、と噂している。以上、鹿の背の船幽霊というお話でした。荒れ狂う暗い海にぼんやりと浮かび上がってきた水死者の霊。たくさんの魚が群がる海域はまた、海で亡くなった人たちが流れ着く場所でもあったのでしょうか。それではまた次回お会いいたしましょう。
おやすみなさい。